この都道府県どこでしょう？初級編。ヒント1、DMV という道路と線路の両方を走る交通機関を運行させている会社がある。ヒント2、山頂の岩石が山犬の牙を吹いた形に似ていることから名付けられた山がある。ヒント3、西洋の名画1000点余りを陶板で原寸大に再現した美術館がある。ヒント4、どの方向から眺めても眉のように見えることから名前がついたという山がある。ヒント5、二重かずら橋や野猿という人力のロープウェイがあり、秘境として知られる地域がある。ヒント6、フィッシュカツというソウルフードがある。ヒント7、大きな渦潮が発生することで知られる海峡がある。ヒント8、全国的に有名なさつまいものブランドがある。ヒント9、日本三大盆踊りの一つに数えられる盆踊りがある。ヒント10、すだちの生産量が日本一。さあ、この都道府県どこでしょう？